自分では筆遊びって呼んでるんですけど、とにかく道具を筆なりペンなり持って動かしてみる、遊んでみるっていう、それで文字の形とか覚えたり発見したりとか、そういうことを日常的にやってます。僕がやっぱ最初に好きだったベニスのタイピングとかは、彼らのローカルのカルチャーだし、僕のいる世界ではまたないから、自分の足元を見て自分で書くんだったらちゃんと嘘のないものを書きたいなっていう、そういうのがあってから、書く内容だったり道具だったり文字そのものの歴史とか、そういうのを学ぶようになりました。この辺は絵を描いてる時に出るスケッチだったりトレッシングペーパー、その辺を貼ってます。ハスミちゃんって言うんですよ、ハスミちゃん。一番新しい作品なんですけど、 なぜだか とても時間がかかって難産でした。点がとにかく点があるものはもう時間かかっちゃう。なんかこう線ゴツゴツしたおっさんの体なんて描きたくないですよね。だからこう柔らかくて、そういう方が好きです。自分にないものを、はい、描いてみたい。なかなかデビュー賞なんであんまり、あれなんですけど、昔から知ってる人も最近知ってくれた人もみんな遊びに来てくれたら嬉しいです。よろしくお願いします。